夢中虜になっちゃってる僕の宇宙どうしようもないから泣く泣く二人で知らない星にでも逃げましょうどう頑張っても僕は普通この生涯全部ビビリバビブどうしようもないこと悪悪十分に今世紀最後のプロポーズをしよう嫌われちゃったらどうしようとか考えてんのいる嫌われちゃったらどうしようとか考えてんのいる雨が降って夜を待って風になったあの子幸せってなんだろうね難しいことわかんねえ雨が降って